だな。自分も君と共に行くぞ。人の上に立つからには規範となる行動を心がけねば。困ったことがあれば相談してほしい。微力ながら全力を尽くさせてもらう。最近規律を遵守しない者が増えてる。どうしたものか。急に体を触るとは何事だ。挨拶聞いたことがない慣習だ。食事を完食するのはマナーとして当然のこと。しかし凡人だけは。みんながルールを守って行動しているのを見ると嬉しい気分になるな。少し食べ過ぎたようだ。気を使わせてしまって申し訳ない。廊下を走るなと注意しているが、腹痛のようだな。しかし、お手洗いは逆方向ではないのか？君に触れられると、胸が鳴り響く。なんだこれは。自分が、君の体を触る？無理だ。からかわないでくれ。これ以上意識したら。君の剣となり戦おう。自分の力存分に使ってくれ。また一つ強くなった。これでみんなを守れる。ありがとう。君の思いの証大切にさせてもらう。ような仕打ち、ルール違反だ。我らの勝利だ。さあ凱旋するぞ。風紀を乱さないか心配だ。速やかに服の補修を。訓練不足だったか。すまない。先日借りた本が物語でな。君も読むといい。人の上、ルールは人を人たらしめるもの。だからこそ守る価値がある。はっ！世界を守る、その使命のために。立っていられるかな？